イト話あるのうんどうしたんだつぐみあの花のことやっと分かったかもしれないこれ見てみてあこの花雪白静かそうって言って山の上とか高い場所で咲く珍しい花ユイトが見たの これああこれだよこの花だすごいなつぐみあれだけの情報からちゃんと見つけ出すなんてスボウの気候とこの花の生息環境が一致しなくて見つけるのに少し時間かかっちゃったけどってつまりどういうことだ寒い鉱山で咲く花だから。 ゆいとの家みたいに地上の環境だと気温が高すぎて育てるのが難しいのそっかだからうちの庭じゃあすぐに枯れちゃったんだなううん、うん、ちゃんと花を咲かせただけですごい私も自分で育ててみたいでも 何か問題あるのかあ珍しい花だってさっき言ってたっけそう種も苗も普通の手段じゃ手に入らないみたいデータにも自生地が書かれてなくて自分で採集するにもどこを探せばいいか情報が何もない 発泡ふさがりうーんなるほど俺ん家の庭にあったってことはニューヒムカのどこかには咲いてるはずなんだよな私この花探してみたい実はさ俺もつぐみに任せっきりじゃ悪いと思ってちょっと調べようとしたんだけどこの花を植えてくれた庭師さん もうなくなっててどこで手に入れたのかとか結局わからなかったんだ悲しいきっと腕のいい人だったのにそうだなそんな珍しい花をうちの庭でわざわざ咲かせてくれたんだもんな俺なんでこの花が記憶に残ってたか思い出したよおふくろが死んだ後俺 ずっと寂しくてさその庭師のおじいさんが落ち込んでる俺のためにおふくろが好きだったっていう花を植えてくれたんだそうだったんだだから少なくとも花の名前が分かってよかったよありがとなつぐみでもまだユイと日本物の花見せられてない悔しい 俺は十分嬉しいよつぐみが頑張って調べてくれたおかげで花の画像はいつでも見られるようになったし私もっと調べてみるゆいともどうせなら本物が見たいでしょえいやまあ見られるなら見たいけどそんなに無理してまでは私絶対見つけるって言ったからだから。 諦めたくなわ分かったじゃあ頼むよ俺も何か手伝えることがあったら手伝うからうんさっきのつぐみすごい勢いだったな意外と頑固なところがあるよなつぐみってでもああいう顔を見せてくれるってことはそれだけ心を開いてくれてるってことだよな そう思うとちょっと嬉しいかもゆいと最近体調の方はどうですかああおかげさまで元気だよ心配してくれてありがとない,いえ必要な時は十分休養をとってくださいね体調管理も海抜群の仕事ですからそれじゃあルカは今からまたトレーニングか ええ、日課ですからねユイとも一緒にやりますか健康維持のためにも適度な運動はいいものですよそうだなじゃあ俺も一緒に行くよあせっかくだしルカにトレーニングのメニューを組んでもらおうかなええ喜んでユイとの体格と戦い方に合ったベストな筋トレメニューをお約束しますよああ頼んだよ た喉カラカラだルカも水飲むかはあい,いえそれはゆいとが飲んでください僕にはこれがありますのでそれなんだ僕が配合した特製プロテインドリンクです運動後45分以内に飲むのが効くんですよプロテインか。 飲んだことないな俺美味しいい俺しのか僕のはイチゴ味にしているので飲みやすいですよ筋肉を増やすためにタンパク質の摂取は必須ですからねただ鍛えるだけじゃなくて栄養面まで気を配ってるのかすごいなルカそんな驚くほどのことじゃありませんよトレーニング好きにとってはプロテインは常識です いやそれだけじゃなくてさ今のトレーニングもルカがやってたメニューはかなりハードだっただろずいぶんストイックだなって思ってどうしてそんなに体を鍛えたがるんだそうですね僕は体が小さいですから周りと比べるとどうしても肉体的なハンデがあるだからその差をなるべく埋めるためにもできる限りのことは やっておきたいんですよ体格の差かでもそんなに関係あるのかな実戦でルカにかなうような隊員なんてほぼいないだろなんたってセプテントリオンの一員だし超能力を駆使した戦いならトップクラスの強さじゃないか超能力ばかりに頼っていたくないんですえなんでだ すごい超能力があるんだからどんどん頼っちゃっていい気がするけど言い方を変えましょう能力は生まれ持ったものですから簡単には変えることはできませんでも筋肉は違います努力すれば下だけ強くなる徐々にしかし確実にすごいと思いませんかえうーん。 そう言われると確かに結構すごいような気がしてきたかなそうでしょうゆいともだんだん分かってきましたねそれに僕の前にはいつもあの兄がいますどれだけ高い目標を掲げてもなかなか追いつける相手じゃありませんからそれだけ熱が入るんですなるほどな。 そこはよく分かるよそう言ってもらえて嬉しいですせっかくですから特別に僕の秘密を教えてあげましょうか秘密ちょっとこれを持ってみてくださいこれいつもルカが背負ってるリュックじゃずっ重なんだこれ体を鍛えるために常日頃からいろいろと工夫してるんです。 服の内側にも重りを仕込んであるんですよ工夫っていうかこれはもう苦行の域なんじゃいやでもこの過剰なまでのこだわりがルカの強さの秘訣なのかもしれないなよしルカその服の重り俺もつけさせてもらってもいいかもちろん 取り外し可能な特注品ですからねここをこうしてはいどうぞよしこれで歩いてみるとちょっととと,と危なちょっと動いただけで体が相当ブレるな <laughs> 重量はそれほどではないんですが体幹を使うので慣れるまでは大変でしょうね良ければ そのまましばらく貸してあげますよその間に僕はもうワンセット行ってきますねえまだやるのかはいまだまだ折り返しですよいとは疲れたら休憩していてくださいねさすがセプテントリオンだな普段からこんな重りをつけてるなんてえ <laughs> <laughs> でも なんだろうあのトレーニングしてる姿ちょっと必死な感じに見えるんだよななんか無理してるようなルカは本当にあれで大丈夫なのかそれで戦闘補助プログラムのテストをするって話だけどああぜひゆいとに試してほしくてね 大丈夫なのかそれそれを確かめるためにテストするんだろうさあ時間は有限だ早速始めようかではインストールするよよしインストール終了だではゆいと超能力を使ってみてくれ超能力えっ、ー、とじゃあこのコップを浮かせ なんだこれ視界にノイズが落ち着きたまえ意識的に超能力を使わなければすぐに戻るあ本当だびっくりしたよし成功だ嵐このプログラムは何なんだ超能力を感知すると主に視覚に作用し 超能力を使う意欲を削ぐもの名付けて強制お休みプログラムだなんだそれどうしてこんな意味のないプログラム作ったんだよ意味ならあるさこのプログラムを基礎に様々な条件を付与できれば過剰な労働を抑制することも可能になる 海抜軍のように超能力が必須な職種であればなおさら効果的だ何しろ働けないんだからねつまりこのプログラムを言い訳にして存分に休めという私なりの気遣いだよこれ相当やばいプログラムじゃないかとにかく今の君は戦うことができないんだつまり休暇だよ そうこのひとときを満喫するといいまあ確かに疲れは溜まってるしひとまず何か注文したらどうだい好きなものでも食べてボーっとするのも悪くないだろうそうだなじゃあはあ、ゆっくり休む と言っても問題は山積みだしこんな時ナギが一緒だったらきっと、はあ、さっきからため息が多いねユイと。私と一緒にいるのはそんなに退屈かなごめんそういうつもりじゃないんだでもいろいろありすぎて気が休まらなくて こういうのってどう解消すればいいんだろう簡単だよ心のままに力を抜けばいい例えばほらこうしてこうしてぐだっとするんだあ,あ落ち着く君もやってみたまえすすごい格好だな。 今の嵐の姿入隊前の俺に見せてやりたいよそれはどういう意味かな俺が入隊する前はマスコミに出てる嵐しか知らなかったからさ愛想が良くてハキハキしててあれは表向きのオン状態だからさ今のがオフの私だよそういう切り替えができないまま 常に気を張ってるといつかポッキリ折れてしまう。私は折れないために最大限までオフの時間を確保しようとしてるのさ。君もそうすべきだと思うがね。心配してくれてありがとう。でも俺やっぱりそういうのは。なるほど。私の押し付けだったか。これは失敬 だが参考になったよあれもしかしてプログラムがアンインストールされた今後はもう少しマイルドなやり方で助言するとしよう今日のところは引き下がるよ折れないようにか嵐のような生き方もあるんだなだけど あのプログラムはちょっとやりすぎだよな来てくれてありがとうユイ人ごめんなさいね水原川でのこと別に謝らなくていいってお互い理由があって戦ったんだしそこは恨みっこなしだろそう言ってもらえるとありがたいわ本当は少しでも出加減したかったのだけど あなたが予想以上に強かったから本気で戦わざるを得なかったのよ怪我しなかったかしらそんなに心配いらないって怪我はなかったしもし怪我しても俺自分で応急処置できるしさまあさすがね昔から自分の力で何でもやれるようにと思っていろいろ勉強してたからそうなのね そういえばあなたは子供の頃からしっかりした子だったものねん子供の頃からってなんで強化が俺の子供の頃のことを知ってるんだあ、それはその想像したのよきっとそうだったんでしょうねってなんだ急に慌てて 怪しいなでもまあ心配してくれてるのに変に疑うのも悪いかとにかく何度も言うけど俺は全然元気だし自分の世話もできるから大丈夫だよ分かったわ心配性でごめんなさいあと最後に一つだけ約束してほしいのトゲツにはなるべく近づかないってトゲツ どうして俺にそんなことを理由は言えないけれどあそこに行けばあなたに危険なことが起きるかもしれないの理由もわからないのに約束はできないよそうもっともね何もできない自分が歯がゆいわ強化が何を隠してて俺に何を伝えようとしてるのかよくわからないけどさ でも俺のことを心配してくれてるのは理解できただから気遣ってくれてありがとうユイタ気をつけてねああ今日かもな